Joshua no koto nara kitto daishoubu yo. Dato ii ga. Cut!
考えるのは後にしよう。今はとにかく俺たちのなすべきことを。ええ。あの中から抜けられるか。 行ってみましょう。静かに人の気配だ。誰か。ハウエ。お前は。一体何が。まさかお前もオリビエを。 オリビエだけは誰にも渡さない。それがシルベストルとの間にできた子ですか。なぜです、母上。なぜ裏切ったのです。大罪人が。答えなさい。北の野蛮人の娘、生かしてやっていた恩を忘れたのか。 エルウィンという男はロザリアを守るため陣水しすぎた。国などという入れ物にどれほどの価値があるのか。父上は国を守っていただけではない。そこに住む民を守っていた。たかが民草を守って何になる。真に守るべきはそれを滑るもの。そしてそのための高貴な血だ。血でさえ絶えなければ国は作れる。民草を生み増やすことさえもな。私の血。 そして私の腹から生まれた子、高潔なる血さえあれば世界を滑ることができる。だからザンブレクにロザリアを売ったのだ。バハムートを生むルサージュの血をも取り込み、この地上に君臨する最も高貴な子を成すためにな。そんなことのためにロザリア公国。あなたにはもう上司らがいただろう。何を言う。 お前はドミナントに覚醒しないばかりか、父親に似てたくましく、しぶとく成長して、その強さはジョシュアにこそあるべきだった。強い嫡男は妾の子に違いないと周囲に笑われ、フェニックスを持つ子は病弱。彼女の腹には重かったのだと下から素尻を受ける屈辱。決してお前などには分かるまい。 お前さえフェニックスを宿していれば。それでも幼いジョシュアはあなたの期待に応えるために国を担う重責に耐えていた。だから俺は盾となった。ジョシュアを守るために。だがあなたは何をした。耐え難い現実から目を背け、ただ逃げただけじゃないか。俺たちを捨てて。ああ、ジョシュア、私の哀れな子。 あの日あの子は助かるはずだった。そのための迎えも。なのにどうしてお前が生き残ってジョシュアが死んだのだ。あなたは本当に何も見えていないんだな。外を見ろ。ジョシュアはそこにいる。バハムートと戦っているんだぞ。 ジョシュア！ジョシュア！クソ、とどめを刺すつもりか！ そんなこと俺がさせない！ クライ！
Clive! Thank you.
して。
取り込んでる。やらせはしない。
会えた。 やりましたよ。このディオン、サンブレクの闇を打ち果たしました。父上、クライブ、マザークリスタルが。 ディオン殿下指揮の下で独自に展開しており、こちらが統制できる状況にございません。ディオンめここまでするとは。とにかく総力を挙げて新皇宮の召喚に取りかかれ、都市部は後回しだ。もたもたするな、急げ。直ちに。
殿下。ディオン、貴様血迷ったか。すぐに清流騎士団を止めろ。ご安心を。民には手を出さぬよう伝えてあります。お助けに参りました父上。助け？今ザンブレクは闇にまみれております。その根源こそ逆賊アナベラに他なりません。こんな時に何を言っている。父上、おいたわしや、あなたは闇に蝕まれ、ご自分を見失っておられる。思い出してください父上、あなたはとても心の優しい異性者だった。それがなぜこうも民をないがしろにするようになったのか。なぜ新たな火種をまこうとしているのか。御賢人の皆々も心当たりがあるだろう。全てはこの女が我がザンブレクに現れてから。だが広がった闇もこの人形を失えば全て消えよう。何を。ディオ、ゲーカに刃を向けるとは何事か。カモン、捕らえろ。父上、かつてあなたはこうおっしゃられた。人が死ぬなら埋めばよいと、建屋が燃えれば建てればよいと。なれば全ての人々が死に絶え、全ての建屋が焼き尽くされた。その時、国は、指導者は、神は一体どうなるのでしょうか。今や多くのマザークリスタルが失われた。黒の一帯は広がり続け、人々は混乱している。この国難こそ我々が民を守らねば。それが他国に戦を仕掛け、バリスゼア全土を手中に収めようなどと。あなたは皆が築き上げてきた愛するものを全て灰にせよとおっしゃるのか。ディオン、お前はそれを。私が灰にしろと言ってるんだ。みんな焼けばすぐに型がつくじゃないか。バハムートになってさ、ほら、バリスセを手に入れてよ兄上。くれると思ってた。本当はもう少し早くこうなってるはずだったけど。まさか貴様が。お前は本当に我慢強いね。でもこれでようやく壊れてくれそうだ。ミュトスが近くまで来てる。さっさと暴れて奴に駆られておいでよ。ねえバハムート、父殺しのディオン。うわうん、兄さん。
話は後だ。ここは危険です、母上。さあ、お早く。こっちに来るな！これは夢だ！夢！夢に違いない！近寄るな！化け物！化け物め！出したる自我、それをつなぐ思念。思念が自我と自我を絡め、非我の境界を曖昧にする。なれば再び個として存立せよ。その思念の鎖を断ち切る。人よ、あるべき姿に戻るがよい。断りの名をもって創生に至る原初の鎖を。